ハロー。ハロー。ゆめです。ゆきです。MK です。村越です。どうぞ、引き続きよろしくお願いします。お願いします。それが MK って何ですの ?MK はですね、MK stands for 胸を肥やし。胸を肥やし。あ、イニシャル。イニシャルってやつですね。ということで、今日はですね、9月の27ということで、今日何の日かご存知ですか？Do you know?Today is September 27th. Yes. You know, what day is today? September 27th. What day? Is it a special day? Yeah, something. No, it's crazy. ですね、なんと、僕も全然知らなかったんですが、世界観光の日ということで、ちょっと観光の話でもできたらいいなと思っておりますので。はい。小林さん、最近どこ行かれました？最近ですね、一番印象に残っているのは、はい、なんかモルディブ。モルディブ？モルディブってどこですか？モルディブってのはインドだと思ったんですけどね、はい、と一応ね、英連邦の一部なんですよ。英連邦ってブリティッシュカモンからってやつですね。あ、一応イギリスの領、昔の大英帝国の一部になるんですかね。なんせね、水がむっちゃくちゃ綺麗。それはすごい、透明度。そうですよ、見たことがないと言ってもいいかなと思うんですね。あ、そうですか。本当にあの泊まったのバカローって言ってました。はい、あのビラって言ってました。はいはい。に階段がこうやってね、これは帯に入れる感じ。はい、でそれを進められたもんで、ね、前にサンゴ礁見えてるのでね、はい、ちょっと距離ありますけど、その歩いていこうと思って、はいはい、歩けると思ったんですよね、はい、で行って1分でドッとしたら大きいもう2メートルそうスポッて一瞬溺れてくる朝よ、ほんとは全然朝だからいいないですよ、はい、それはそうなんですよ。ただすごい穏やかで、はい、波とかないんですよね。はいはい、泳いでは1個思ったんですけど、はい、ま、泳げど泳げどこうつかないんですよね、はいはい、どんどん左に乗っていくんですよ。長さ潮が波はないけど潮の流れが速いという。はあ。だから下手したらそうです。溺れます。行方不明。そうそう、そんななんですよ。だからそこら中にね、うん、あのいっぱいラムセイがいるんですよね。あ、そんないるのかって最初思ったんですけど、はいはい、これは溺れる人いるわと正直思いました。はい。私行ったところはたまたま後で分かったけど、はい、ドイツ人のそういう避暑地だったんですよ。周り全部ドイツ人 で、はい、でとにかくマナーがいいんですよ、ドイツ人は。はい、もう本当に静かに、まあ、本当にマナーいいんですよ。やっぱりヨーロッパだなと思ったのは食事中がしゃべらない、はい、ああ、うん、ドイツの人しゃべらないもんね。もうとにかく静か。あれ、私青だと思いました。じゃあ何してたの？そこでもひたすらシノーキングですね。ひたすら海、もう私たちはシノーキングです。で、ドイツ人の人たちは何してるかと思うと、あのね、いや、それがね、あのちょっと文化の違いかもしれないですけどね、こう浅瀬でこう、プロ入るみたいにこう、さあ、ずっと使ったりやってるんですよ。何がこれかなと思うんですけど、まあ、面白いでしょうね、これ文化。だから我々の、まあ、温泉的な。そうですね、ありますね。泳いだらいいのになと思うんですよ。で、私はもう、周りをこう泳いでると、やっぱり嫌がられるんですよね。たぶんこれヨーロッパのマナーかドイツのマナーで、まあ、やったらいいなと思ってしまったなと思いました。ではちょっと時間もあれなんで告知の方、はい、そうですね、はい、あのケイチ大学の方でですね、はい、教育的な、英語力のアップをですね、はい、あの測るですね、独自の指導法である TP 指導式のを使って英語のトレーニングを行っています。まあ、これはどんなものかと申し上げますと、の T の方はですね、D のを英語で D の意味する Theory の頭文字とって T なんですよね、うん、はい、つまり理論指導ですね。これは日本人講師が、する理論演習指導です。決して文法の授業ではないのでね。で P の方はですね、まあ、英語で言うとこの実践にする Practice ですね、の頭文字をとって P、まあ、簡単に言うと理論と実践による指導法によって、トレーニングを行っています。これですね、非常に大人の方ですね、特に言語形成期と言われても過ぎた大人の方には、やはりこの形でやる方が非常に効果的なので、まあ、皆さんもね、こう喋ったらなんとかなると思いがちなんですけども、おそらくご経験あると思うんですけども、ゴルフでも、例えばそうですね、サーフィンでもなんでもこう、例えば形を知らずに、とにかく打ったらとか乗りまくったらいつかうまくなると思いましたけど、ゴルフってバトルにされますよね。はい、打ちまくって上手くなります。まあならないですよね。下手だ。なりますよね。そうですね。は
そうなんです。でまずやっぱりコーチについてもらってフォームをまずきれいにしてから正しいフォームで、であの正しいフォームで何回も何回も正しく練習すればだんだんと徐々に何回もって私も飛ぶようになってきますので、これとほぼ一緒なんですよね。なるほど、はい、だから英語のこう英語力をつけるっていうのはあの知識じゃなくてスキルなので、はい、そのおかげで正しいフォームで正しく練習するということが必要なんですよ、はい、ただそれを正しく繰り返せば、本当に、英語力はだんだんと上がってきますから、はい、まあ、だからもう勉強というよりもトレーニング、トレーニング、はい、そうですよね。ゴルフ好きな人は絶対ゴルフと同じと思ってもらって、スポーツとか学校とかと一緒で同じです、日々、はい、そうですね。って形で、まあ、そういったあのまず理論的に理解してもらって、それを実際に使えるようにするというね、正確に使えるようにするとトレーニングを行ってますので、また皆さんご興味ある方は、はい、ぜひホームページ、はい、学院の研修会のホームページ、もしくはフリーダイヤルもございますので、はい、そちらの方からお問い合わせいただければと思います。はい、原作で KEC と、はい、そうですね、やっていただくということで、はい、はい、お待ちしております。はい、ありがとうございます。はい、今日も楽しい話ありがとうございます。はい、またまた全然ね、話のネタが次へ、まず来てください。はい、お願いします。はい、どうもありがとうございます。